皆さんこんにちは。衝撃の芸能 TV のお時間です。このチャンネルは様々な芸能ニュースを毎日お届けしていきます。励みになりますので、チャンネル登録と高評価をお願いします。2012年から放送が始まったテレビ東京のドラマ孤独のグルメがヒットしたことで一躍人気俳優となった松重豊さん。それまでは出演作品数は多かったのですが、当たり役に恵まれず、バイプレイヤーとして起用されることがほとんどでした。今回は遅咲きの売れっ子俳優松重豊さんの生い立ちや今までの仕事、さらには結婚や驚くべき息子の職業などについてお話ししたいと思います。ぜひ最後までお付き合いください。それでは松重豊さんのプロフィールからご紹介します。本名松重豊、生年月日1963年1月19日、身長 186.7cm、 血液型 AB 型、出身地福岡県福岡市。松重豊さんは中学生の時、友達が持っていたセックスピストルズのレコードを聞いたことでパンクロックなどの激しい音楽にのめり込むようになります。博多ビートバンド系のいわゆる明太ロックの存在を知り、ライブハウスに通うようになっていくのですが、自分自身はくせ毛で髪が立てられないことや楽器が演奏できないことからプレイヤーの道を諦めたそうです。松重さんは1982年4月に上京し、明治大学文学部文学科で演劇学を専攻します。当初は映画や演劇を制作する側を目指していたのですが、上京劇場、天井桟敷などの舞台を数多く観劇する中で演技に感動し、自らも俳優を目指すようになったといいます。翌1983年に新宿にあった小劇場スペースデンにて初舞台を経験し、その後同学在学中に三谷幸喜さんが主催していた東京サンシャインボーイズの作品に参加しています。1986年3月に大学を卒業すると同時に、蜷川幸雄さんが主催する劇団蜷川スタジオに入団。3年間を蜷川スタジオで過ごし、1989年に退団すると、その後はフリーで国内外の舞台やテレビドラマ、映画、 V シネマ、 CM、 ナレーションと仕事の幅を広げていきました。経済的な困窮に嫌気がさし、1年以上にわたり休業した時期もありましたが、蜷川スタジオで同僚だった勝村政信さんや現在の所属事務所であるザズー社長の松野恵美子さんに激励されて俳優に復帰したそうです。1992年には黒沢清監督のホラー映画地獄の警備員で主役に起用されたことで関係者の目に留まり、以降はバイプレイヤーとして多くのドラマに起用されるきっかけとなりました。現在の売れっ子ぶりからは想像できないような苦労を重ねてきた松重豊さんですが、ここで転機が訪れます。2012年1月、テレビ東京系列のドラマ孤独のグルメで連続テレビドラマ初主演を飾ります。そしてこの孤独のグルメがヒットしたことでドラマはシリーズ化され、松重豊さんにとっても当たり役となりました。孤独のグルメは深夜帯の放送でしたが、井の頭五郎役の松重さんが美味しそうに食事をする姿が夜食テロとして高い人気を博すことになりました。この孤独のグルメの出演オファーを受けた際、松重さんは単なるおっさんが食べてるだけで別に何か物語があるわけでもないし、事件が起こるわけでもない、視聴者がつくかどうかわからない、僕の中でもプロフィールの汚点になるだろうと思っていたそうです。さらに、ただ自分が食べているだけで面白いって言われるのは未だに心外です。どこを面白いって言っていただけているのか自分では分かっていないんですとも語っていました。そんな松重豊さんですが、中学生時代は相撲の力士になりたかったそうで、柔道は二段の腕前だそうです。身長も 187cm とかなり高く、生まれた時にはその病院で最大だったそうですよ。こうして当たり役もでき、メディアへの露出が一気に増えた松重豊さんですが、1989年26歳の時にご結婚されています。大学時代の飲み会で知り合い、19歳からお付き合いされていたそうです。松重さんはプライベートをあまり語らないのですが、たまにトーク番組で話が出ることがあり、そこからは円満で落ち着いた夫婦であることが感じ取れます。ちなみに役者を辞めていた時期があるとお話ししましたが、
これは結婚資金を貯めるためだったそうです。役者を辞めて建設会社で働き、貯金を作ってから無事に結婚。その後、前途の皆さんの協力もあって役者に復帰したとのことです。そんな松重さんと奥さんの間には息子さんと娘さん、2人のお子さんがいます。調べてみると、松重さんの息子さんが TBS のアナウンサーではという噂がありました。これは本当なのでしょうか。松重さんの息子さんは松重信弘さんといい、現在26歳で TBS ラジオの AD をしているようです。残念ながら TBS でもアナウンサーでもなく AD でした。俳優さんの息子ですので、コネ入社なのではと疑ってしまいそうですが、コネではないようです。松重信弘さんは立教大学映像身体学科在学中に映像制作に興味を持ち、 YouTube の同好会を立ち上げたそうです。しかし残念ながら次第に仲間たちとの方向性に相違が出てきたことや、2年前に映像関係の会社に就職したお姉さんが大変そうだったことから、就職活動では映像関係の仕事には就きたくないと思ったそうです。そこで父である松重さんからのアナウンサーを目指してみてはというアドバイスを受けて、あまり興味もないまま各テレビ局のアナウンサー試験を受けるも全て落ちてしまいます。おそらくネットで噂になっているアナウンサー説はここから来ているのでしょう。こうした経緯に加えて、信弘さんがもともと好きだった音楽やお笑いに関わる仕事ということでラジオ業界に興味を持ったそうです。その後は真剣に就職活動をして、見事に TBS ラジオの就職試験に合格したそうです。松重さんと信弘さんはとても仲が良いそうで、音楽の話で盛り上がるそうです。松重豊さんは TBS ラジオの番組に出演したある時、現場に信弘さんはいなかったのですが、息子さんが曲で働いていることを話題に出して、今からでも来なさいと電波を通じて息子さんを呼ぶという悪ふざけをしたエピソードもありました。なんとも微笑ましいですね。以前から音楽に関わる仕事がしたいという希望を持っていた松重さんは、2016年10月より FM 横浜で放送されている深夜の音楽食堂という番組のパーソナリティを務めています。初回のゲストは30年以上も前から交流がある河本大翔さん。松重さんは明治大学入学後にアルバイトを始めた下北沢の中華料理店ミンテイで河本大翔さんと出会います。松重さんは芝居の道を、河本大翔さんはロックの道を志していたということで、仲良くなるのに時間がかからなかったという2人。2013年1月5日放送の土曜スタジオパークでは、松重さんが河本大翔さんから受け取った手紙を朗読しています。あの頃と同じく30年経った今もお互い芝居とバンドに明け暮れている、あの場所がスタートならゴールはどこかという内容から始まるその手紙は、もしかしたらあの時の僕らはすでに夢を叶えていたんじゃないだろうかと思ったら、会いたくなった、飲みましょうと続きます。ジャンルは違えど2人は同じような熱意を持ちながら切磋琢磨してきたのかもしれませんね。そして2021年の夏、松重豊さんの息子夫婦に待望の子供が生まれました。初孫の誕生とあって駆けつけたかったであろうことが推測できますが、夏といえば新型コロナウイルス流行の第4波、第5波が押し寄せていた時期です。さらにこの時は孤独のグルメシーズン9の撮影放送期間でした。2021年9月6日のブログでは、ズームを用いて孫の顔を見ていることが綴られていました。心のざわつき、和菓子食って落ち着こうという言葉もあり、孫に会いたくても会えない寂しさを抱えていたのかもしれませんね。同年10月30日には、映画老後の資金がありませんの初日舞台挨拶に登壇した松重さん、孫に今月ようやく会えたと顔をほころばせながら報告しています。一番のハッピーとはにかむ様子に会場から温かい拍手が送られていました。いかがでしたか。松重豊さんには派手で破天荒なエピソードはありませんでしたが、実直で真面目で家族を愛する良い父親だということが分かりました。2021年の夏に初孫が誕生しておじいちゃんになった松重豊さんは、7月期ドラマとして孤独のグルメシーズン9の放送が決定した時には老けましたと自虐コメントを発表していました。制作側が台本で主役の井の頭五郎の食べる量を減らしているとのことですが、
松重さん本人も加齢は感じているそうで、痛々しいからやめろという声が聞こえてきたら、やめる覚悟はできていますと語っていました。とはいえ、ファンにとっては最新作も大満足の内容だったようで、孤独のグルメシーズン9の最終回が放送された2021年9月末のドラマ満足度調査では高評価を獲得しています。このドラマをコロナ禍における飲食店へのエールとして受け取った人も多かったようです。これからも松重豊さんのドラマや映画でのご活躍を楽しみにしたいですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録していただくと次の動画も見ていただきやすくなります。それではまた。